ドリーマーの皆様、おはようございます、こんにちは、そしてこんばんは。僕トラえもんです。本日はついに始まりました上位ランク戦の超注意点とボスの攻略法について解説していきたいと思います。とその前にいつもの告知、はい、こちら運営公式のキャンペーンとなっておりまして、課金額の 15% が還元される非常にお得なキャンペーンとなっております。1万円を課金すると1500円分のゲーム内で使えるクーポンが返ってくる、まあそういった仕組みですね。はい、でこちらご興味おありの方はこの動画の概要欄、もしくはこの動画の最後のサムネイルからご覧いただければと思います。非常にご好評いただいておりますので、ぜひご参考ください。はい、ということでですね、上位ランク戦ついに始まりましたね。先日の大型アップデートで、トラえもんが解説をすべき、最後の玉ということになるかと思いますが、まあこれはね、やっぱり、始まってからが分かりやすいでしょうということでですね、まあ、本日から、スタートをしているかと思いますので、しておりますね。はい、ので、そのあたりですね、実際のまあ本当ね、一個だけあるんですよ、超注意点というところと、あとはまあボス戦もそうですね、はい、ボス戦ですね、あとはまあ単純に仕組み、はい、こちらについても、もろもろですね、合わせてお話をしていきたいと思いますが、まあ先にね、なんて言うでしょう、トラえもん1日かけて やりましたけども、結構燃えますね、これは。はい、でまあ報酬もね、まあ決勝ですか、この前、動画昨日上げましたけども、決勝コンテンツに必要な素材も手に入る唯一のイベントというところで、これはもう無課金の方もね、もう絶対にやるべきイベントかと思います。まあオズの正殿のようなねイベントかなと思いますが、まあ結構ね盛り上がってるんじゃないかなというところで、はい、まあそのあたりねお話ししていこうと思いますが、とにかくね、何がまずねいいかというと、めちゃくちゃクロスサーバーの範囲が広いんですよ。なのでこれまで見たこともない猛者の方がわんさかいるというのは、トラえもんとしては逆に楽しみでもあります。はい、で早速ねコロシアムのこれですね、上位ランク戦シーズン1ということで、はい、今このような状況でトラえもん進んでおりますけれども、いやー結構ね、胸熱ですよ、胸熱、激熱か、はい、という感じになってまいります。どこから説明しようかなって思いますが、まあ、まずね仕組みですね。はい、ランキングから見ていきましょうか。このランキング見るとですね、この通りプラチナ、ダイヤモンド、スターフレア、キングオブオズ、キングオブキングというランクに分かれてるんですよ。はい、ランク上位ランク戦はこの上位のランクを上がることが、まあ一つ目標でもありますね。でトラえもん今ね、キングオブオズのランクの、11位に、位置しているということになります。はい、なのでまずこれですね、後ほど出ますけども、とにかく勝負して勝って、このランクを上げていって豪華な報酬を手に入れる、これが、まあ、上位ランク戦の簡単な仕組みですね。まあ、これはもうね、いや、1日目ですので、皆さんお分かりかとは思いますが、まず、こう、ランキングね、意識しましょうというところと、でですね、本日の一番の注意点、これ。このね、マッチングあるでしょう。これをね、ランクを上げる前、これ、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10回勝利すると、次のランクへの昇格戦があるじゃないですか。ボスに挑みますよね。今日の一番の注意点は、これ15回全部マッチング終えてからボスに行きましょうということになります。これがね、トラえもん本当にもう後で気づいちゃって、もう大失敗という感じになりますけどね。はい、本当に大失敗しました。大後悔です。で、ボス戦はですね、まあトラえもん今キングオブ、キングのランクに、最終ランクに挑むボスになりますので、見てください、とボスの戦力9000なんとかあるんですよ。でこれね、勝てるかっていうところなんですけど、実際9000万だとしても半分ぐらいの戦力で見ればいいんじゃないかなって感じですね、ボスの戦力については。なので戦力にあんまりビビんなくていいです。はい、で、はい、もう一回ね、ここ現在勝利数10とありますよね。あ、これはいいんですよ。だけどこの15回全部で、このランク上がるまでにマッチングできますので、15回全部やりきってから次のランクへの昇格をしてください。これが本当に今日の注意点です。っていうのも、はい、この報酬、この報酬をねちゃんと得られるんですよ。これを10
回勝ってすぐランクをアップしちゃうと5回分の報酬が手に入らなくなってしまうんです。トライもね、もう全部やってから気づいちゃった。これもう最悪、もうほんとすごい後悔してます。はい、なのでそれ超注意点ですね。で、はい、あとね、これヘルプでバンの説明ということで仲間の禁止について補足しておきますけども、この下ですね、プラチナダイヤスターフレアキングオブオーズとありますが、この皆さんの投票によって決まった3つのキャラクターが使えなくなるのはキングオブオズトラえもんがいるランク、ここからなんですよ。でトラえもんはね、もう薬の魔女が使えません。でキングオブキングになると3体全部使えなくなるという仕様になってます。はい、今はこの薬の魔女これだけ使えないというのが、キングオブオズの場合ですね。上から2番目のランクになりますね。もうトラえもんね、これいるのかな、この禁止、仲間禁止って思うんですけどね。だってプリズ使えないもん、もうキングオブキングいけませんよ、トラえもん本当に。っていう、まあ個人的ですね。はい、すいません。で、あとはね、ランキングの報酬ですね。これもプラチナダイヤ、スターフレア、キングオブオズ、キングオブキングとなるにつれて、報酬の内容が豪華になっていきます。はい、プラチナでこれだと中級の結晶袋でしょ、1位の場合ですね、3つ。でスターフレアだとそれが高級結晶袋になります。はい、でこれがキングオブキングの1位だと最上級結晶袋、はい、になります。いやこれね、もう超レアですよ。まあ1位はね、なかなかまあ難しいとは思いますけどね、なかなかね。であとは他にもありまして、この宝箱ね、はい、この数が変わってきますね。基本的にはこのリストから選べるという、選べるとかランダムで1個手に入るということになりますが、これが、スターフレアになると、45から75個に1位の方は変わりますね。はい、でこれが、75でキングオブオズになると90個になります。でキングオブキングだとこのね、黄色のね宝箱に変わるんですよ。結晶宝箱キング、かっこいいでしょ。これ何が違うかというと、合計で40個使用すると必ずこのレアと書いているいわゆる主鋼ですね、超レアな主鋼が獲得できますよということになってきます。はい、これ、はい、先ほど紫の宝箱だと、そこがねないんですよ。何回すると必ず手に入るというのが書いてません。でこのキングだとこのレアと書いていて、合計40個手に入れるとそれが手に入りますということですね。で紫で改めて書いてませんということになってきますが、これねレアと書いてますけど、中身はね、主鋼の中身はね見た感じ一緒ですね。これ全員、一致協力かなで改正の進行というスキルになりますが、これが紫のここ、はい、同じ主鋼になりますけども、これもね同じですね、スキルの中身は一緒ですね。はい、なので、まあ、天井があるかどうかということなので、まあ紫の宝箱だとこのレアな主鋼がほぼ手に入らないんでしょうね、おそらくということかと思います。基本的にはこの結晶袋なんだろうなというふうに思います。はい、そうですね、まあ、中身は一緒ですからね。はい、まあ、ただやっぱりランクが上がっていった方がいいですよというところになります。まああのね、キングオブオズの例えばトライも今11位なので宝箱66個手に入りますよね。で21位以下になると60個になるんですよ。はい、この結晶宝箱ですね、今11位なので66個手に入りますが、これが21位以降に順位が下がってしまうと、60個ですね手に入ります。で一方でその下のランクスターフレアだと、60個になるには4から12位にならないといけないんですよ。でそれ以上だと3位にならないといけないので、このキングオブオズで21位以下でも良しとするのか、いやスターフレアで、3位以上になれるんだったらスターフレアにとどまるという選択肢もあるかとは思います。ただね、基本的には上位のランクを目指した方が報酬、より良い報酬を得るという意味では、確率は可能性は高いんじゃないかなというふうに思いますので、あんまりね変に戦略的にちょっと下のランクにとどまろうということはしない方がいいんじゃないかなとトラえもんは思います。いけるところまで突っ走った方がいいと思いますよというのが、トラえもんの本日の、これはまあ見解ですね、ランクに対しての見解になりますかね。あとはこの真ん中の手合わせってありますよね。はい、これ何かっていうとですね、単純にあの切磋と同じですね、試しでバトルできますっていう感じです。
はい、これランク戦にはランクには影響しませんので、あのまあ自分のねより高いところを目指す上で手合わせというところで研究をするためのものなんじゃないかなと思います。であとはですね、これランクが上がると編成するチームの数変わるんですよ。トラえもんのこのキングオブオーズのランクだと3つチームが必要になりますね。はい、なのでその場合はですね、もうチーム1はトラえもん捨てですね。チーム1というか、まあこれ順番変えますからね、あの皆さんトラえもんに挑むときにじゃんけんぽっしゃりくださいね。はい、チーム1はまあ1個のチームですねはもう捨てでもいいかなと。で残りの2つはまあきちんとしたチームを組むというのが、集中するというのが、まあ、ポイントかなというふうに思いますね。であとボスね、さっき言った通りです。この戦力ビビんないでください。はい、でキングオブ、これキングですけど、キングオブオズの時も、ボスのチームは3つでしたね。これランクが上がるにつれて必要なチームの数は変わってきます。でキングオブオズのランクに上がる時のボスはトラえもんね、編成をほんととにかくいじってなんとか数十回やって勝てましたね。それぐらい強かった、本当に強かったですね。まあ、アベレージ戦力3000万ぐらいだと思うんですけど、3チームの。で、ボス戦はね、3つ全部勝たないといけないので、もう試行錯誤してみてください。はい。で、もう何回も何回もあれば、勝てます。はい。まあ、それはもうケースバイケースによりますけど、勝てなくても勝てますという可能性は十分にありますので、ボス戦はね、とにかく、3チーム全部勝たないといけないというのがポイントになってきますので、うまくね一番強いチームをちょっと予約して他のチームに振り分けるなどして、何個か霊物をこう組み替えたりとかして、なんとかかんとかして勝てる可能性もあるかと思いますので、その点はね諦めずにいていただければいいんじゃないかなというふうに思います。はい、とにかく今日の一番はこのマッチングね、挑戦を15回できるまでマックスでやってからランクを上げましょう。もうこれが最大のポイントかつ注意点になります。はい、トラえもんはこれで大損をしてしまいました。残念という感じでございます。ぜひご注意ください。上位ランク戦楽しみですね。はい、挑んでいきましょうということになるかと思います。とにかくねシーズンはあと6日ありますから、まだまだ長いですからね。はい、まあ順位が最終的にどうなるかはね、もうこのマッチングでどれだけ勝てるかということになるかと思いますが、まあオズの正殿の方がねちょっとこうトーナメント的な感じもあって、トラえもん的には熱いなという気もしますが、まあ上位ランク戦もね、まあ、報酬もまあ結構美味しいですし、まあ、こういった形でねよりその広いサーバーで黒サーバーで強い方に巡り合えるというのは非常に楽しいなというところで、はい、皆さん楽しんでいきましょうというところで、本日は、最後にですね、冒頭に申し上げましたキャンペーンのサムネイル流れますので、ご興味おありの方はぜひそちらご覧いただければと思います。ということで本日は以上です。またお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いします。